イズパラダイス3人で喋りまくりますのでよろしくお願いいたします。みんな見てね。バラエティクールガイズパラダイス、映画や舞台を中心に活躍している若手俳優の皆さんをお招きしてお送りする2時間の生放送でございます。はい、今回で第9回を迎えることができました。今日も2時間ぶっ続けでおペイって言ってるね。ペイだって。はい、あとプレゼントもたくさん用意しております。番組の最後にですね、プレゼントの応募用のキーワードをお伝えしますので、そちらの方をチェックしてください、はい、よろしくお願いいたします。あとね、井出さん、はいはい、足元になんかすっごいお荷物あるんですよ。いや、そうですよ。すごい、すごい。今日も差し入れということで、もうロッテのお菓子を。いいよ、ロッテのお買い物取ってから。すごい、まあまあ、何よりもちょっと画面に見せていきましょう、見せていきましょう。これね、これなんですか。アーモンドチョコレート、サクサク食感。ロッテ、ロッテいっぱいですよ。あ、トッツァロッテさん、皆さんロッテ祭りですよ。あ、コールの街、今日はこれを皆さん、はい、ハッピーバースデーマサシー、ハッピーバースデーマサシー、ハッピーバースデーディアマサシー、ハッピーバースデーマサシー。そうですけど、あ、でも基本的に家族で毎回ご飯を食べに行っちゃいますね。まあ焼肉であったり、ね、外が基本です。で、まあベロンベロンになるまで飲んだりとかするのがすごい。あ、家族で、家族で、すごい家族が仲が良くて、うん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 、なんかくだらない話をして、まあなんか本当に、いや、お前最近どうなんだみたいな、どうしたってきた、どうしたってきたみたいな感じで、まさし仕事はどうなんだ、どうなんだ、仕事どうなんだ、いや、お前はもうちょっと痩せた方がいいよ、お前はちょっとプルーシーきついダメ出しをいただいたりとかするんですけど、でもそういう話をしながらどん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 飲んでいって、いや、親父はもう俺は本当は昔はすごかったんだみたいな、親父伝説、親父伝説を聞きのみたいな、そういうね。あ、ちなみに井出さんはお誕生日にちゃんと必ず作ってくれる、ね、この間誕生日だったもんね。でもこないだっつってもう4ヶ月くらい前だった。井出さんと松田さんで誕生日近いですよね。僕3月です。僕の3月です。ほら、あお何日、12です、8です。あ、4月で近いんだ。へえ、終わり？怖いの？まず俺のこと嫌いでしょ。いやいや、嫌いじゃないよ。俺普段こんなだよ。え？普段の？今日自由にしていいって言うから本当に自由になんか。はい。あの平川さん、そう、自由だなっておっしゃってる通り自由なんですね。はい、自由でございます。え、なんか食べる？あ、そうですね。メニューとかあります？なんだろう。だからケーキは必ずお母さん手作りです。え？本当に？すごい。それすごいじゃないですか。すごいな。はい、あ、もう昔からチョコレート芸人。そうです、そうなんです、チョコレート、ね、超うまいくて、うん、で俺もすごい、まあ、受賞、まあ、受賞じゃないですけど、マザコンなんでもう毎年もそれやっぱ嬉しいです。なんか物もらえるよりも物をくれるのはお父さんで、うん、お母さんの手ではなんかお母さんとか。じゃあ家族でなんかハッピーバースデーとか歌っちゃったりとかするんですか。そうですね、ケーキがありますからね。はい、もういい話じゃないですか。ほら、いい話、いい話聞いて、誕生日の時に何食べたいのって言われて、ミートスパゲティって言ったり、あとハンバーグだとか、なんかいろいろもうメインものがいっぱい出てきて、それだ、うん、ミートスパゲティだけじゃなくて、本当に増田さんが食べたいものをお母さんが全部作ってくれて、あ、何、いい話、3連発じゃないですか。ご飯作ってもらったんですけど、うん、ご飯べっちゃべちゃでおかゆみたいな、おかゆみたいな、そこは言ってたんだよ。おにぎりだったんですけど、おにぎりじゃないですよ、雑炊みたいになって、すごい思い出がありますけど、かわいいね。どうやって食べたの？すすった、おにぎりすすった、うまいねっつって、うまいねっつって、そこはうまいって言って、うまかったですよ、うまかったよな。皆さんね、なんかこれもらったもので、誕生日プレゼントでもらったもので、変わったもの、もしくは印象に残ってるもの、あ、俺ね、今年パンツもらいました。パンツもらいました。男友達に、うん、なんかちょっとなんか1着だけで、うん、結構高そうな箱にちゃんと入ったパンツもらって、うんうん、未だに飾ってるもん。へえ、高いです。そうそうそう、なんか勝負時に使えよって言われて、うん、分かったって言いながらずっと飾ってるってことは勝負時じゃないってことなんだけどなんかね、でもね、なんかね、男友達にそういうなんか
か見ないつけるものとかをもらったっていうのは初めてだったから、うん、パンツっていうのが確かにすごい嬉しかった。あんまり男友達からそういうものもらったりアクセサリーとかもらったりしないですよね。あ、赤パン、タエさんが赤パン、あ、ね、違うの、黒だった。黒だった。そう、黒のね、なんかね、なんかわかんない、ドクロが入ってた気がする。まあ、パンツでも普段パンツ履かないもん。そうなんだよね。そうですね、乗っちゃうんだよ。そこ乗れるじゃん。パンツ履かずに、ズボン履いて。ラインがね、熱っちゃう。ラインキリすんだ。出ちゃうから。女の子。誰止めんだよ。原点なんですけど、僕が誕生日にもらったものが、3歳の頃にもらった誕生日のプレゼントがマイケル・ジャクソン DVD。 おお、あ、DVD のビデオか、その時で、それ見て、ちょっとこの業界でちょっとダンスとか、うん、マイケル・ジャクソンになりたいな、うん、で、がその一番最初の誕生日のプレゼントで覚えてるのがそのマイケル・ジャクソンの、うん、お互いの似顔絵を描いてる。いやいやいや、来ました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 。やだもん入れたく、俺マッスーと大山くんのファンに怒られるのやだもん毎回ね、意外と画伯が誕生するんですよ、ね、入れたくさんを前田さんが描きました。せーの、ドン。え、うまっじゃあ行きます。マッスー描きました。はい、3、2、1、スタート。やだー、もうこれどう、これダーマス似てない、ちょっと見して見してめっちゃ似てるこれ似てない、待って、俺今日ちゃんとヒゲ剃ってる、特徴捉えてない、絵はうまいんだよね、めっちゃね、これちょっとさ、みんな判定してよ、丸か×か判定してよ。マッスーに謝ってる2丁目だこうね、大山さんちょっと悪い意味でうまい、ね、悪い意味でうまい、ね、なんか一気にさメール来たよ、なんかメールみたいな、怒らないでくださいね。井出拓也さんが描いた大山雅史さんの絵でございます、どうぞ。でんお前ざけんなよマジで、どこが俺なんだよペイね、え、ね、え、俺さ、俺もうちょっとエラ張ってるぜ。おじいちゃん、おじいちゃん。ということで、もうまさしじいちゃん、まさしじいちゃん。ああ、でもなんかさ、三時の手配書みたいになって。あ、でもね、捉えてるんだよね。結構ね、目尻にシワがね、笑うを寄ってるから。そうそうそう。捉えてるね。確かにね、なんか笑顔が多いから、シワでちょっと寄っちゃうんだよ。寄っちゃうの？でも、まとまりじゃないよ、俺でも。理想の女の子を描いていただきましょうかね。理想の女の子。なんかね、前をだからパッツンじゃないですけど、結構前髪揃ってて、うまいなぁね、皆さん、うまいね、マジで。でも、ちょっと待って、なんか映像で見てたらずっと怖くなってきて、これ。ほら、なんかさ、なんか出てきそう、なんか出てきそう、うわあのね、これちょっともう一回いいですか、あの、うまっ、これ夜、髪の毛が勝手に伸びる日本人形、やめろやめろやめろ